どうも、中本と申します、はい、今日はですね、前働いてたブローチに来てるんですよ。表参道ブローチに、はい、でね、なんで来てるかっていうのをね、呼ばれたんですよね。簡単に言うと店内撮影をさせてくださいというよりはなんか呼ばれたんですよね。一応ね、ブローチのオーナーの方にね、一応撮影をしてもらってるんですけど、一応名残あるお店なんで、ちょっとね、確かにご協力したいなというところでちょっと今日来たんですけど、面白いことやるってまず言われたんですよね。でちょっともう僕見えちゃってるからあれなんですけど、服屋にないものがね、ダブレットしかやってないことがあるんですよ。動画ダブレットしかやってないことがそこにね、ちょっとあるんです。ガチャポンがあるんですよね、はい、なぜかわかんないけどガチャポンがあるんですよ。一応洋服が景品で当たるガチャガチャ。なるほど、洋服が当たるガチャガチャ。なるほどね、まあまあまあそうでしょうね。なんかこんな感じになってるんですよ。黒い玉とね、なんか金色の玉がちょこちょこ入ってるんですよね。服って何が当たるんですか。まあでもブランド、中古のものとかですもんね、ここだから。そうですね、中古の。一回ちなみにいくらなんですか。一回2000円になります。あ、2000円。ちょうどいいというか、確かに2000円ってことは、そっか、何が当たるんですか。でも2000円で、はい、あ、あれだね。あ、なんかこういう感じみたいですね。エイズティーとかですね。これマルジェラのエイズティーですね。これでもタグついてますね。そうです、新品に。ちょ、新品みたいです。新品とかも入れるんですね。そうですね、まあ、2000円だったら安いですよね。そうです。これも幼児とニューエラのキャップみたいですね。人気なやつですよね。これ特等みたいになったりするんですか。てかなんかあるな、普通にそこに表みたいなのが。あ、特等えぐいな。特等ちょっとも見ても見せてもらってもいいですか。持ってきます。特等えぐいな。僕今特等見えてるんですけど、特等がちょっと2つ、特等が2つあるんですか。2つ選べるように、あ、選べるようになってる。特等が2つ選べるようになってる。あ、これしかも僕表で見えたのが一番えぐいなと思ったんですけど、これ一応幼児の 17AW の、 あの侍がね、刺繍で入ってるジャケットですね。まあ、コートに近いですよね。かなりサイズ大きめの。これと、そうですよね。そう、表に書いてあるんですよね。これやばいっすよね、結構。ほら、これやばくないですか、普通に。これマルジェラのハの字っすね、普通に。八の字、ハの字。一番ファイブジップライダーってやつですね。これ大丈夫なんですか、普通に。大丈夫です。結構ためあったけど。いや、もう出血。あ、出血の、はい。しかもこれ、めっちゃ新しいんですね。18AW とかなんですね。18AW のあの字ライダースで、でも結構びっくりしたのがタグついてるんですけど、まだ228,000円って書いてあるんですよね。これ売り値が、多分ここの売り値ですよね。ここの売り値が、ここの売りが228,000円って書いてあるんですよ。えぐくないですか。え、だってこれ1回2000円ですよね。何個入ってるんですか。100個入ってるんですか。え、じゃあ100回引いたら、これだって、え、100回引いたらいくら。20万円ですよね。20万円で、じゃあもうこれ安く20万円で最低でも買えるみたいなってことですよね。そうです。あ、そうなんだ。え、もう1人何回引いてもいいですか。5回まで。あ、1人5回まで。あ、やっぱそれさすがにあるんだ。それさすがにあるみたいです。さすがにね。これまだあるんですか、他にも。どういうのあったら。まだ何点か。あ、ちょっと見せてもらいましょう、せっかくなんでね。これえぐくないですか。ちょっと今着てみていいですか。ちょっと着てみていいですか。すいません、状態がめっちゃ綺麗なんですよ、これ。ちょっとすごいな。あ、ちょっと大きいのかな、サイズは。これで、そうですね、全然サイズ、着れる。いくつぐらいなんですか、これでサイズ。一応50で結構でかいです。なんか50な感じしないですけどね。どうですか。うん、こんな感じですか。まあ、ちょいでかぐらい。一応大きいサイズになっちゃうんで、まあ、小さい方とかにはこっちの用事を。あ、なるほどなるほど、そっか、50だとちょっと、あ、せっかく当たったけどみたいな人にこっちが入ってるみたいな。あ、でもだってこの新しいの、僕彼女は持ってないですよ。僕3つ持ってますけど、これないな。普通に着れますね。ちょっと大きく僕で着れるぐらいなんで。他に当たるものみたいな、ダッフルコートとマルジェラのニットすごいすごいですね。すんごいキラキラしてるんで、すごいな。これもマルジェラですか。そうですね、マルタン。これマルジェラのダッフルですね。で、ちょっと状態の方が、あ、若干。なるほどなるほど。マルジェラのダッフルってめっちゃ相場高いですもんね。そうです、本来。しかもキャメルってダッフル定番みたいな感じで、すごい、結構いいやつ当たりますね。他にもどういうの当たるっていうのは、あれ見れば分かるんですよね、多分ね。まあ、マルジェラのハの字とかね、マルジェラの装飾品ね、幼児のキャップとか、まあいろいろだーってあって49まであるんですよね。この49まであって、他の100個あるんですよね。はい、100個あるってことは、あと51か。残りの51個は2000オフになる店頭でご利用いただけるクーポンが。え、2000オフになるんですか。そうですね、2000オフ。あ、なるほど。あ、じゃあ損はしないですね。そうです、ね、じゃあ外れても一応2000オフ。そうですね、外れてもご利用いただけるようになっております。すごいっすね。なんか2000以下のものないですよね。2000以下のものはないです。基本的にないですよね。じゃあ損はしないんだな。いいっすね。一
当でかいなライダース、あの動画にしてほしいっていうのもあるんですけど、まあ、ちょっと僕がやってみたいなと思ってて、まあ、リアルに3回ぐらいね、ちょっと僕が2000円ずつ払ってちょっと回させてもらって、ちょっとやってみたいなと思います。ちょっとじゃあ今から早速回していきます。はい、じゃあね、ちょっと早速あのこのガチャポンを回していきたいと思います。まあ、何が欲しいかみたいなのやっぱ言われると、まあ、100% ハの字ですよね。やっぱ一番欲しいですよね、あのライダースが。でもダッフルもいいな、マルジェラの。ダッフル良くないですか。ダッフルいいっすよね、結構。ダッフルいいっすよね。まあ、ハの字が一番いいっすよね。だってみんなあれ欲しいっすよね、あれ。あれみんな欲しいと思うんで、ちょっと2体1枚いきますね。まあ、1回でこういうとこで出しちゃうのがやっぱ YouTuber だと思うんで、これですね。ちょっと置いとこう。ちょっといきますね。これ開けたらどうなんだろう。ちょっと開けたら分かんのかな。ちょっと本当に分かんないですよ、ここ別に。ちょっと引きますね、ちょっと。よし。あ、こういう感じですね。開けたらこういう感じで。これ開けたらきっと、これは何が書いてあったら当たりな、まあ、話が出るんですか、これは。筋で分けているので、8の字は1なので、はい、1が出たら8の字。なるほど。多分若い方がいいんですよね、歩いてるとね。そうですよね。なんか僕も見てると、50番も見てると、50番もギャルソンのジャケットとか書いてあるけど、49番か。じゃあ1を引けばいいと思うんですね、簡単に。上からいいものになってます。なるほど、簡単に言うと1を引けばいいと。まあまあまあ、でも100分の1ですからね。僕結構まあスマホのガチャとかでも100分の1の確率なんか出してるんで、 1% ぐらいね、全然引いてきてるんで、まあ、これぐらいやってりますよ。で、ちょっといきますよ。で、一緒にいきますよ。いきますよ。何これ。これは何なんですか。あ、これがもしかして番号書いていないのが2000オフの、はい、なるほどね。あ、じゃあやっぱり、あ、全然じゃあやっぱり51個のね、中の一つを引いたみたいです。じゃあこれをでも2000オフで使えるんですね。そうですね、これいただけます。あ、じゃあ僕、じゃあ2000オフで何か買おうかもしれないんで。2000オフでかいですもんね。だって2000円さっき払って2000円のオフのクーポンだから、今僕何も損してないですもんね。そうですね、2000円払っていただいて僕何も起きてないですもんね、今。僕何も起きてないんですよ。はい、じゃあ次行きましょうか。一応ね、3回引けるからね。でも3回やったらだって 3% でしょ。 3% だったら行くっしょ。 3% ってだいたい SR ぐらいの確率でしょ。いますよ。お、なんか金じゃん、やばくない。びっくりした、今。金じゃん、これあんま金なくないですか。あんま金入れてないんですけど、結構レアっす。あ、結構レア。だってないっすもんね、あんまり金。金あんまりないっすもんね。なんかこのほら、タピオカの中に金がちょっとだけあるみたいな感じなんで。こうやっていっちゃってる。やばいじゃないですか。ちょっとこれちょっと、これ結構熱いんじゃない、マジで。でもこれ僕出ちゃったら意味なくないっすか、あんまり。僕出ちゃったらあんま意味ないっすよね。まあでもちょっと出しちゃうのもね。これでちょっとじゃあ行きましょうか。これでも結構行くんじゃない。これちょっともう吸っていくよ。これ吸っていくよ。だって絶対来てるでしょ、これ。行く行きますよ、行きますよ。ダメじゃん、普通に。こういうこともするんですね。そうですね。あ、金でも当たりじゃない可能性があるんですね。そうですね、それでいいと思います。なるほど、フェイト。まあ、これはちょっと、本当に来たと思ったんですけどね、結構。まあ、あと1回あるんで。じゃあ、金でも油断しちゃダメってことですね、これは。ちょっとサクッといきましょう、これは。でもこれ出しますよ、本当に。普通に出しますよ、やっぱり。よし、あ、黒だ。もう色はどうでもいいんだ、別に。色は関係ないところだったから。いきますよ。ほい。あ、全然ダメじゃん。まあでもこんなもんすよね。だって100分の3でしょ、今。全然ダメだわ。僕が今、ハズレをちょっと少なくしたって感じですね、今のところね。ハズレというか2000を。ぜひぜひ皆さんもちょっと引いてみてください。いやー、すごいいいな、でも。なんか、もらっていいですか、景品に。なんかもう景品もらっていいですか。え、どういうことですか。僕のものってことですか。なんかマルジェラとか持ってないですか。めちゃめちゃエグいじゃん。あ、そういう感じの店になっちゃったんですね、この店は。どういうことですか、僕の。え、買い取りってことですか。いや、買い取りっていうか景品に。あ、景品にここに入れるってことですか。すごいな、なんかマルジェラだったらね。確かにね、まあ確かにマルジェラはこれしかないです、ね、最近、まあ、ブラスの方が多いんで、まあ、マルジェラ、このバングルだったら結構ね、これ前からつけてるやつなんで。いや、前からつけてるからっていうか、あまり寄らないでもらっていいですか。そうなんですね。いや、ありがたいっすね。いや、だからあげるって言ってないですけど、別に。待てよ、これ49枚で測ってるな、これなんか1個もらおうとしてるな、完全に。だっておかしくないですか、49枚って。僕も思ったんですよ、なんで49なんだろうな、みたいな思ったんですよ。50にすればいいのにみたいな。なんか1個あるだろうっていうの、怖いっすね。まあじゃあ別にいいっすけど、まあもう今回まあそういう風でね、動画でもまあ皆さんが、ね、ブローチ一応お世話にすごいなったお店なんで、まあ僕もね、大好きなお店なんで、じゃあ一応置いてきましょうか、じゃあ。ありがとうございます。これは一番最後に引いてくれた人に
これが当たりってことにしようかな。じゃあ、なるほど、うん、じゃあ、ラストワン的なやつですね、うん、最後の引いたものとこれもあげるって感じですもんね。うん、そうだ。あ、わかりました。じゃあこれを置いてくんで、ぜひ皆さんもじゃあね、来てみてください。なんか全然当たんなかったですね、普通に。でも半分入れてるよね。本当にダブレットしか服屋さんでガチャポンってあるの見たことないから、いいんじゃないかな、わかんないけど。あと95個あるんでね、一応皆さんもじゃあもしね、ハの字、まあでも本当に多分損しないと思うんで、マルジャンライダースが2000円だったら熱くないですか、当たったら。でってか1万円でも熱くないですか、ぶっちゃけ5回引いて、それは熱いなと思うんで、ぜひ皆さんね、もしよかったらブローチエモテさんと見に来てみてください。ハの字当たった人はそのままハの字当たった足で竜に来てそれを見せてくれるとすごい嬉しいです。はい、ということでね、今日はこういう感じで、ね、ブローチさんのね、撮影をさせていただきました。まあ、こういう感じでファッション系の動画いつも上げていきますので、もしよかったらチャンネル登録と高評価、何卒よろしくお願いします。はい、それではね、また次の動画でお会いいたしましょう。はい、失礼いたします。どうも、中村です。最後まで動画を見ていただいてありがとうございます。これからもファッション系の動画を投稿していきますので、チャンネル登録と高評価、何卒よろしくお願いいたします。あとインスタグラムもやっております。概要欄にリンクが貼ってありますので、そちらからぜひフォローの方お願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。失礼いたします。